ZGMF-X56S インパルスガンダムの系譜。インパルスガンダムはザフトが開発したセカンドステージシリーズというカテゴリーに属するモビルスーツの一機である。第一次連合プラント大戦終結後に締結されたニュートロンジャマーキャンセラーのモビルスーツ転用の禁止、モビルスーツ、モビルアーマー、戦艦などの機体保有数の制限などの輸入条約に抵触しない機体として開発された当時の最新鋭機でもある。その開発コンセプトは輸入条約によって各国のモビルスーツ保有制限がかけられた中で短期でさまざまな戦況に対応可能かつ従来もしくはそれ以上の性能を発揮できることを目的として開発されている。インパルス最大の特徴は機体の中枢となるコアスプレンダーを中心にチェストフライヤーとレッグフライヤーを合わせた3機のモジュールがドッキングすることによってモビルスーツ形態を構成するインパルスシステムであり、さらにシルエットシステムと呼ばれる換装機構によって遠距離、中距離、近距離すべての領域に対応可能な高い汎用性を獲得。セカンドステージシリーズの中でも最上位の性能を誇るハイエンドモビルスーツとしてコズミックイラ73の戦艦を戦い抜く活躍を見せている。そんなインパルスガンダムの系譜の始まりは全大戦で多大な戦果を残し技術的革新ともいえる機能を備えた GATX シリーズの1機 GATX105 ストライクにまで遡る。 GATX105 ストライクガンダム。ストライク最大の特徴は素体となるストライク自体の運動性能を重視した基本設計にモビルスーツとしての汎用性を外部オプション装備に求めたところにある。それがモビルスーツの汎用性と戦況に合わせた特化性を高次元で両立させたオプション装備を機体に装着するという当時の新技術ストライカーパックシステムである。ストライカーパックシステムの中核をなす乾燥式バックパックストライカーパックはエール、ソード、ランチャーという武装、推進機、補助機能が異なるバックパックを乾燥することでモビルスーツの性能特性を変化させるとともにいかなる戦況にも対応可能な万能性をモビルスーツ短期に付与するという画期的なシステムであった。このストライカーパックシステムが各勢力でさまざまな発展を遂げインパルスのシルエットシステムにも大きな影響を与えることになる。ストライクのさらに詳しい解説は同チャンネルのストライクの系譜をご覧ください。 ZGMF-X12A テスタメントガンダム。この機体はザフト軍部によってストライクガンダムのストライカーパックシステムの検証・研究を目的に開発された試作型モビルスーツである。リゼネレイトガンダムと並行開発された本機は核動力搭載型モビルスーツとしても知られており、テスタメントガンダムで得られた試験データは後に誕生するシルエットシステムやウィザードシステムの基礎を構築したと言われている。しかしジェネシスアルファのファクトリーでロールアウト後地球連合軍に強奪されてしまい機体の改修、装甲と装備の変更、新たな型式番号と専用のストライカーパックディバインストライカーが用意され地球連合軍の特殊部隊ファントムペインの機体として運用されることになる。装甲はフェイズシフト装甲からバリアブルフェイズシフト装甲へと変更され頭部のブレードアンテナを発信機とする量子コンピュータウイルス送信システムが追加されている。テスタメントガンダム専用に用意されたディバインストライカーには大気圏内での単独飛行が可能になるフライトモードと近接格闘戦形態となるクローモードが存在している。また右腕部には高順システムトリケロス海洋装備。元ジェネシスアルファ防衛部隊隊長アッシュ・グレイがパイロットを務め兄弟機でもある ZGMF-X12D ガンダムアストレイアウトフレーム D との戦闘で敗北。後にモビルスーツコレクターカイト・マディガンの蒸気として運用され各部ユニットの調整とハンドガンタイプのマディガン専用複合銃が追加装備されることになる。 ZGMF-X999A ザク量産試作型。フリーダムやジャスティスの開発データをもとにニュートロンジャマーキャンセラーの搭載を前提で設計された核動力搭載型量産機のプロトタイプがザク量産試作型である。後述する ZGMF-1000 ザクウォーリアの前身機ともいえる存在であり、当初は本機の開発に力を入れていたものの輸入条約が締結されたことでニュートロンジャマーキャンセラーの搭載が禁止されてしまい開発は頓挫。全47機が生産されたが全機が解体されそれらのユニットが一部の兵器に転用されたとも、いくつかの機体は解体されず残存しているとも言われているが真偽のほどは定かではない。
型式番号をもじって旧ザクの愛称でも知られている ZGMF1000 ザクウォーリアー。この機体はジンやゲイツに代わるザフトの正式採用機として設計開発された新型のモビルスーツである。当初は前述の通り核動力搭載型量産機であるザク量産試作型の開発が進められていたが、ユニウス条約の締結によって開発の中止を余儀なくされたザフトはユニウス条約に抵触せず、かつ高性能な機体の開発に着手。そこで短期でさまざまな戦況に対応可能であり、高い整備性と運用性を持つ機体というコンセプトで生み出された機体がザクウォーリアである。ニューミレニアムシリーズというカテゴリーに属する本機は従来のバッテリー方式へと変更されたことから、フェイズシフト走行は不採用となっているものの、機体そのもののポテンシャルが非常に高く、カタログスペック自体は GATX シリーズや当時のモビルスーツ群を凌駕する性能を獲得している。中でもザクウォーリア最大の特徴でもある装備換装システムウィザードシステムはストライカーパックシステムをベースに開発されたもので、異なる特性を持つオプション装備をバックパックをはじめとする機体各部に装着することで短期での戦略の幅を広め、機体性能自体を大幅に向上させるという結果をもたらしている。ここで得られた運用データは後に開発されるインパルスガンダムのシルエットシステムへと影響を与えることになる。 ZGMFX101S ザクスプレンダー。ザクスプレンダーはインパルスガンダムで採用されたコアスプレンダーを中心とする合体分離機構とデュートリオン送電システムの実証実験を目的に開発された試験モビルスーツである。ザクウォーリアをベースにザフトが開発した試作型可変モビルスーツ ZGMFX101A リゼネレイトガンダムの合体機構を流用したことで、上半身であるチェストフライヤー、下半身であるレッグフライヤーで機体を分断し、コックピットとなる試作型のコアスプレンダーも内蔵されている。頭部にはデュートリオン送電システムの受信装置を搭載しているため、機体構造はインパルスガンダムとほぼ変わらない仕様だったと言われている。初期のテスト段階ではチェストフライヤーとレッグフライヤーはスラスターと制御系を強化したことで大気圏内でも想定以上の飛行能力を発揮したと言われているが、その反面コアスプレンダーの飛行性能は航空機としては不十分なものだったと言われている。 ZGMFX56S インパルスガンダム。ザクウォーリアの換装システムザクスプレンダーの合体分離機構デュートリオン送電システムなどの実証試験を経て誕生したセカンドステージシリーズの1機。パイロットは欧部連合出張国出身の第2世代コーディネーターであり、最新鋭艦ミネルヴァに所属するパイロットシン・アスカが務め、プラント最高評議会議長ギルバート・デュランダルによってシードの資質を持つ者として見出されるとともに、ザフトのエースパイロットとして赤服を貸与され、インパルスのパイロットに選出。シンが ZGMFX42S デスティニーガンダムに乗り換えてからは、同じくミネルヴァに所属するパイロットルナマリア・ホークが務めることになる。インパルスガンダムの機体構造。ユニウス条約によって格闘載型モビルスーツの開発を封じられたザフトは、最新技術を駆使したモビルスーツ群の開発に従事。これによってバリアブルフェイズシフト走行デュートリオンビーム送電システムの開発、前述のザクウォーリアで得られた運用データをもとに当時の最新技術を盛り込んだセカンドステージシリーズが完成を果たす。中でもインパルスガンダムの各部位には当時の最新技術がふんだんに採用されている。頭部の非対部にはデュートリオン送電システムの受信機が搭載され、ニュートロンジャマーキャンセラーに依存せず活動時間の延長を図るため、母艦であるミネルヴァからの光子構成ビームによってミネルヴァが存在している限りほぼ永久的に活動することが可能となっている。コアスプレンダーで構成される胴体部には MMIGAU-25A20mm シウスを2機搭載しており、対人・対ミサイル迎撃用火器として威力を発揮。背部には後述する各シルエットフライヤーを誘導し、自動で換装を可能にするレーザーサーチャーを備えている。また左右腰部のホルダーには M71AAK フォールディングレイザー対装甲ナイフがマウントされており、低力ながらも微振動式のナイフ型実体験装備として通常のモビルスーツの装甲を貫く威力は有している。合体分離機構とシルエットシステムについて、前述の通りコアスプレンダーを中心に上半身のチェストフライヤーと下半身のレッグフライヤーの3機のモジュールによる合体分離機構は
ZGMF-X11A リジェネレイトガンダムの機体構造を発展させたものであり、前述のザクスプレンダーでの実証試験を経て完成。ドッキングシークエンスに入ってからドッキングが完了するまでの時間は数秒から数十秒であると言われている。装備換装システムであるシルエットシステムは大気圏内、大気圏外問わずに飛行可能な自動操縦式のシルエットフライヤーにインパルスのシルエットユニットであるフォース、ソード、ブラストの各ユニットを連結。ドッキングした状態でインパルスに向けて自動運搬され、このシステムを活用したモードチェンジによって短期での戦闘領域拡大と当時のモビルスーツ軍を凌駕する機体性能を獲得している。 ZGMF-X56S/α フォースインパルスガンダム。インパルスガンダムに機動性を重視した近距離・中距離専用のフォースシルエットを装備させた形態。機動戦に特化したブレイズウィザードを装備した形態 ZGMF-1000/M ブレイズザクオーリアの運用データをもとに開発されたシルエットシステムであり、フォースシルエットに搭載されている大型ウィングと大出力スラッサーによって重力か無重力か問わずに高機動戦闘を実現。大気圏内での自由飛行能力と空戦能力は非常に高い戦闘能力を有しており、空戦能力だけ見ればZGMF-X10A フリーダムに匹敵する性能を誇ると言われている。フォースインパルスの装備は MAN941 バジュラビームサーベルと MABAR72 高エネルギービームライフル MMIRG59V 機動防順という標準的な武装を装備しており、フォースシルエットの汎用性の高さによって最も標準的な形態としてさまざまな戦況で多用された。ZGMF-X56S/β ソードインパルスガンダム。インパルスガンダムに近接斬撃戦闘用のソードシルエットを装備させた形態。近接格闘専用のスラッシュウィザードを装備した ZGMF-1000/K/ ザクオーリアの運用データをもとに開発されている。バリアブルフェイズシフト装甲は赤をメインカラーにした装甲に変色し、背部に搭載された2機の刀剣型実体剣装備MMI710 エクスカリバーレーザー対艦刀をメインウェポンにしたその戦闘能力はモビルスーツだけでなく艦艇や陽電子リフレクターを有する機体に対しても絶大な破壊力を発揮する。もともとは地球連合軍が開発した GATX シリーズのソードストライクガンダムに装備された対艦刀シュベルト・ゲベールの系譜に属する武装であるが、ザフト独自の機構として持ち手の下部を連結させるエクスカリバーアンビデクストラスフォームという形態も存在する。また可変軌道で放たれる投擲用ビームサーベル RQM60 フラッシュエッジビームブーメランを搭載。背部に搭載されたソードシルエットに2機搭載されており、投擲後の軌道は直線式か湾曲式かを選択可能だったと言われている。これらの装備はその破壊力の高さから後に開発される ZGMF-X42S デスティニーガンダムの武装形態に引き継がれることになる。ZGMF-X56S/ ガンマブラストインパルスガンダム。インパルスガンダムに長射程ビーム砲、超高初速レール砲、ミサイルランチャーなどの高火力武装を搭載するブラストシルエットを装備した遠距離砲戦仕様形態。遠距離砲戦仕様のガナーウィザードを装備した ZGMF-1000/A1 ガナーザクオーリアの運用データをもとに開発されている。バリアブルフェイズシフト装甲のメインカラーは緑色に変化し、GATX シリーズのランチャーストライクガンダムの影響を受けた武装構成になっており、 M2000F ケルベロス高エネルギー長射程ビーム砲、 MMIM16XE2 デリュージー超高初速レール砲、 GMF39 4連装ミサイルランチャーといった特性の異なる火器類を使い分ける仕様になっている。砲戦仕様ではあるものの MAN80 デファイアントビームジャベリンという近接格闘専用の武装も装備していることから、総合面では非常に高い戦闘力を有する形態であると言える。また3つのシルエットの中で最も最大重量を誇る仕様ではあるが、背部に搭載されたスラッサーによって高い機動性を実現し、水上ではホバー走行による高速移動も可能になる。この基本的な3形態の他にカオス、ガイア、アビスそれぞれの機体特性をシルエット化し、インパルスに装備させた形態も存在しており、立案はされたもののいずれも建造には至らなかった。さらに3つのシルエットの機能を統合したディスティニーシルエットを完走した形態
ZGMFX56S スラッシュシータデスティニーインパルスやその発展型となる ZGMFX56S スラッシュイオタデスティニーインパルスガンダムリゼネスも存在している。エンジェルダウン作戦におけるフリーダムガンダムの撃破。エンジェルダウン作戦はギルバート・デュランダルの命によって立案された作戦であり、戦場をむやみに混乱させている強襲機動特捜艦アークエンジェルとその所属であるキラ・ヤマトの乗るフリーダムガンダムの撃破を目的とした討伐作戦である。実際のところはアークエンジェルから停戦を呼びかける通信が発信されるなど、その行動に対する真意や思惑に関して明確な意思表示はされており、ミネルヴァの艦長タリア・グラディスも本作戦に疑問は抱いていたものの、軍部からの命令ということもあり従う結果となる。またミネルヴァ所属の新アスカもベルリンでの作戦において GFASX-1 デストロイガンダムに乗るステラルーシェをフリーダムによって撃墜されたことによる復讐心と、同僚であるレイザバレルの煽りによって本作戦に対してフリーダム撃破という闘争心を燃やすことになる。結果としてシンとレイはフリーダムの正確すぎる動きと攻撃に対してメインカメラや武装しか狙わないという特性を分析し、徹底的なシミュレーションと対策を行った結果、フリーダムの撃破に成功。その際インパルスの合体分離機構を利用する戦闘方法やシルエットシステムの空中乾燥を利用した猛追、シールドを利用した反射砲などのトリッキーな攻撃を繰り出すことでキラを追い詰めており、キラ自身もコンプトン級大型陸上戦艦ユーレンベックとウィラード隊の追撃に加え、ミネルヴァからの猛攻に苦しめられるアークエンジェルを意識しながらの戦闘であったことも重なり、この時ばかりは真の確実に仕留める、絶対に落としてみせるという気迫と執念、そして高まったパイロットセンスがキラを瞬間的に上回ったとも言える。なお追い詰められたキラがインパルスのコクピットをビームサーベルで狙い、分離機構でシンが回避するというシーンがあるが、ファンの間ではもともとキラは不殺ではなく、やるときはやる男説と避けるのが初めから分かっていた説、デュエルの時のように胴体部から脚部に切り替え説で意見が分かれており、未だに解決していない謎の一つでもある。インパルスガンダムはザフトのセカンドステージシリーズの最新鋭機として目覚ましい性能と活躍を見せ、新アスカの力量と合わさったことによってキラ・ヤマトのフリーダム撃破という偉業を達成。後にルナ・マリア・ホークへと引き継がれ、メサイア攻防戦までを戦い抜いてみせた。以上、インパルスガンダムの系譜を終わります。最後まで動画をご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。